ゲームコレクターの佐々木寛です。チャンネル登録よろしくお願いします。今回紹介するのは太鼓の達人、ドンとカツの時空大冒険ということで、こちらは、バンダイナムコゲームズが2014年6月26日に発売したタイトルで、定価は税抜き4740円。パッケージの表面を見るとね、太鼓の達人のドン君でしたっけが、なんかストップウォッチみたいなものを持っててね、でそのドン君の上にこう、ウサギが乗ってるというシチュエーションなんですけども、まあこれが一応ストーリーモード的なところでね、出てくるキャラクターですね。でその後ろの方をなんか一緒にこっち向かって走ってるっぽいのが、まあ時空を大冒険するからね、その各地にいる各年代にいる有名人かな、多分ね今回のプレイ動画ではこのドン君の左側にいるキャラクター、これ信長だったと思うんだけど、これが出てきますね。いやそこまで行くかわかんないけど、はい。で上の方にはいろいろとこう、なんだろう、バルーンなのかな、なんだ、シャボン玉なのかな、なんかわかんないけども、こういっぱいね、丸いのがあって、そこにこう、イメージがあって、どっかいろいろ冒険してるイメージがあるけど、まあこれがいろんなところです。時空を飛んだ先のね、冒険を表してるんでしょうね、という感じの、まあ、表現になってて、これ、それが全部見えてる背景部分はちょっと渦っぽく、こう青がね、渦っぽくなってるのかな、という感じがします。はい。で、右下には、バンダイナムコゲームスのロゴがあり、左下にはセロ A 全年齢対象のアイコンがあります。で、側面を見ると、これは、アイコンは、これは、ドンとカツが、これ多分、パッケージ表面と同じ背景なんじゃないかな。渦になってるのが、ちょっと、余計渦が見えますよね、表面よりは。で、ドンとカツがね、なんかこう、どっちなんだろう、こう、渦に飲み込まれてってんのか、渦からこう飛び出してきてるのがよくわかんないんだけど、まあ、なんか多分これが時空を移動してるイメージなんでしょうね。で、タイトルの太鼓の達人でね、ここはロゴ使ってて、ドンとカツの時空大冒険、もう片方の方は、ドンとカツだけ色変えて、まあ、ロゴと色を合わせてるかというと、時空大冒険は色を合わせてないね、これ。まあ、とりあえず2行表記で、太鼓の達人だけ定型のロゴを使ってますね。で、バンダイナムコゲームスのロゴがあり、セロ A 全年齢対象のアイコンがあります。で、裏面を見ると、どっから見ていいんだ、これ。左上からかな。過去へ未来へタイムトラベル、タイムトラベルが、これは時間旅行の上のルビなのかな、ちょっとでかいよね。だからまあ、過去へタイムトラベル、未来へ時間旅行かな。まあ、呼び方はわかんないけど、まあ、過去へ未来へ、タイムトラベル時間旅行。で、集めて、育てて、バトルだ、ドンということでね。まあ、まあ、これがタイトルでも良さそうですけど、はい。で、その下のスクリーンショットにはね、これは何だろうな。時空に飲まれてるシーンかな。で、時を超える新たなストーリーということで、その下には、どんどん集めよう仲間モンスターということで、まあ、ポケモンじゃないんだけど、こう、仲間、戦って、まあ、RPG 的に戦って、あ、音ゲーで、ね、戦って、こう、仲間をどんどん増やしていきながら、こう、進んでいくようなゲームですよね。で、右側はこれはいろんな時代を自由に冒険。これはマップかな？うん。で、その下には、仲間と戦え、演奏バトル。まあ、これは太鼓の達人の音ゲー部分をちょっとモチーフにしたバトルシーンになってますね。で、右側には、全曲入れ替え最新人気曲が60曲ということで、まあ、これは、3DS で常に太鼓の達人出てるから、まあ、その前作と比べると、まあ、いろいろとこう変わってるよってことですね。あ、だから全部変わってるよってことですね。で、もったいないとランド、恋するフォーチュンクッキー、さらば愛しき、愛しき、これはなんだ？愛しき、悲しみたちよかな？桃色クローバー Z。なんで桃黒だけ書いてあるんだろう。まあいいや。で、今咲き誇る、花たちを RPG。で、アニメが、これはなんだ？列車戦隊特急ジャー、ハピネスチャージプリキュア、ウォー。
シャイニングライン、アイカツより、ゲラゲラポーの歌、妖怪ウォッチより、V って書いてボルト、ポケットモンスター XY より、君に 100% クレヨンしんちゃんより、ウェイクアップワンピースより、ジャストライブモア、仮面ライダー、これなんだ、なんだかより、あと、グレンの弓矢、進撃の巨人より、君を乗せて天空の城ラピュタより、ラピュタは新曲なのかな、まあまあいいや。で、ボーカロイド、曲が ER ファンクラブ、ミキトピー、六兆年と一夜物語、ケム、カゲロウデイズ、ジン、千本桜、クロウサピー、脳症炸裂ガール、レルリリ、マトジョシカ、ハチ、でその他、アマちゃんオープニングテーマ、ふなふなふなっしー、ふなっしー公式テーマソング、熊本サプライズ、熊本体操、オンリーマイノート、アイドルマスターより、でモンスターハンター4メドレー、あ、そっか。アニメ曲は分かれたけど、ゲーム曲はここに入ってるのか。で、ボーカロイドはヤマハ株式会社の登録商標ですとかね、書いてあるんだけど、まあまあ。まあ一部ね、ボーカロイド曲はまあ、初音ミクのね、セガから出てる音ゲーとかで、まあ、収録されてる曲もあるけど、まあ、全然イメージが変わりますよね。うん、で、ここね、オンラインサービスは弊社の、あ、違う、これ多分左側読まなきゃダメなんだな。追加コンテンツで最新曲がどんどん増える。有料無料にて提供ってあって、で、オンラインサービスは弊社の判断により、弊社ウェブサイト、に、で、事前に通知した上で、提供を中止することがありますってあるんですけど、これ、バンダイナムコゲームス時代のアドレスになってるから、バンダイナムコエンターテインメントになってないから、今見に行ってももう、わかりませんね。はい。で、ジャンルが、和太鼓リズムゲーム。プレイ人数が1人用。セーブデータ数が2。で、3D 映像の表示がありとなっていて、通信仕様は、ローカル通信がローカルプレイ、対決仲良く演奏2から4人、ダウンロードプレイ、対決仲良く演奏2から4人、すれ違い通信、ドンダーファイルの交換。で、任天堂ネットワークはインターネットで、追加コンテンツのダウンロード、いつの間に通信で追加コンテンツ配信のお知らせを確認できるようになっています。で、コードが CTRPBT7JJPN と TSACTRBT7JJPN の2つのコードがあります。で、パッケージを開けると中には操作説明シート、ゲームカード、クラム任天堂のポイントカードが入っていて、パッケージの中面には特に印刷はありません。で、操作説明シートの表紙を見ると、これパッケージ表面と同じ絵柄、同じサイズ感がちょっと違うのかな。全体的に縮小されて、パッケージ表面だとちょっとはみ出たっていうかね、枠に収まってなかったところが、なんとなく収まってる感がありますね。はい。で、これを開くと、左側には、バンダイナムコゲームズ公式サイトとかね、ゲームステーション、あとセロの説明があって、アンケートのご協力があって、コードが、MAACTRBT7JJPN と振られています。で、これをさらに開くと、下側には基本操作っていうのと演奏画面っていうのがあって、まあ、この2つ見ればね、まあ、基本的に、この、いわゆる音ゲーとしての太鼓の達人の操作は、ここのね、二つの画面を、と操作方法を見れば、把握できるようになってます。で、逆の面を見ると、時空大冒険の遊び方っていうことで、まあ、ここが、まあ、このゲーム的に言うとメインかな、と思うのですが、ここでは、ドンちゃんを操作して様々な時代を移動し、仲間を集めながら、物語を進めます。敵とのバトルは演奏ゲームと同じ操作方法で行います。で、演奏バトル。まあ、演奏バトルっていうか、まあまあ、演奏とは同じなんだけど、まあ、いろいろとこう、叩いちゃいけないね、爆弾とか来たりとか、いろいろ邪魔が入ったりとか、まあ、いろいろそういうような作りになってますね。で、右側、通信プレイ、ローカルプレイ、ダウンロードプレイ。
プレイする人数分の本体と本ソフトがあれば最大4人で一緒に演奏ゲーム、通信プレイが楽しめます。本ソフトを持っていないプレイヤーもダウンロードプレイで参加できますとなってますね、うん。まあ、この辺部屋の作り方とか書いてあるから、まあこれはまあ確かに通信でね、通信というかみんなで遊ぶときには普段やらないことだからちょっと説明がいるかなってところですね。で、下の方に行くと左側が演奏バトルについて、演奏バトルではバトルメンバーの仲間、最大4人が敵と戦います。あ、ということはこれ縦に見なきゃいけなかったのかまあまあいいか、それは。で、演奏を行い、一定回数のコンボを続けると、仲間が、敵を攻撃します。スピードが速い仲間は、仲間ほど、少ないコンボで、コンボ数で敵を攻撃できます。判定が不可な演奏、判定が不可や演奏できなかった時は敵の攻撃を受けてしまいます。ということですね。で、あと、そうか、時空大冒険を終わるでセーブってあって、まあ、ここはちゃんとセーブしようねってことですね。で、右側に行くと、ドンダーファイルを交換するすれ違い通信ということでね。このソフトのすれ違い通信を設定した本体同士が近づくと、様々な情報が記録されているドンダーファイルの、を自動的に交換できます。ドンダーファイルにはすれ違い通、挑戦状や時空大冒険で使えるお助け仲間をつけて送ることができます。ということで。まあ、つけてもいいんだけど、相手から感謝されるかどうかはね、まあ、ちょっとわかんないところですね。で、あとメッセージを、受け取る。いつの間に通信。で、本ソフトの、説明書についてということで、電子マニュアルの誘導はね、ここに説明されています。で、ゲームカードを見ると、これはあれかな、パッケージ表面とか、あの、アイコン、側面のアイコンとかに使われてる背景ね、渦の背景だけが残ってて、ロゴが載ってるんですけど、青背景に青で時空大冒険って書いてあるから、結構見にくいロゴになっちゃってますね。うん、で、コードは LNACTRBT7JJPN となっています。まぁ、あ、ちょっとここは、あの、見にくい、ような気がすんだよね。で、クラブ任天堂のポイントカードは、CNACTRBT7JJPN のコードが振られていて、ポイント登録有効期限は、ホームページの方ね、ご覧くださいということになっています。これも新品もすぐ買ってると思うんだけどね、ちょっとこれが日付バージョンがあるかね、確認がいるかもしれません。ということで、パッケージに興味を持った方は、ぜひ新品を探してみてください。どうしても見つけられない人は、まあ、中古でもいいかな。